なんかいるよ。正面にいるよ。正面のに、タイルの人がいるよ。ほら。これ。これ。これ。一応さ、こう、異常があったら、それをみんなとちゃんと共有した方がいいかなって思ってさ、近づいたんじゃん。わざわざ。すぐ引き返そうと思えば引き返せたけどさ、でも一応ちゃんとみんなにさ、みんなにちゃんと